まずはエアコンのスイッチをオフにしてパッケージから AC プラスを取り出します。続いて AC プラスを軽く振った後にエアコンの蓋を開けてフィルター内に設置しましょう。業務用の天井カセットエアコンをご利用の場合はフィルターの中央に設置します。高い場所での作業となりますので足元には十分注意しましょう。付属のシールにお取り替え日を記入してエアコンのリモコンなど覚えやすい場所に貼ることをお勧めします。準備ができたらあとはエアコンのスイッチを入れるだけ。暖房や冷房はもちろん除湿や送風機能でもご利用いただくことが可能です。